冷蔵庫にあるものでご飯作っちゃうね。あ、一人の割に買い置きあるじゃん。卵に冷凍ご飯。うん、十分。偉いじゃん。いつも外食してるし、鍋も包丁もないかと思ってた。ああ、冗談だって。もういいって。熱あるんだから寝てなって。大丈夫。普通にご飯くらい作れるから安心して。冷蔵。うん、いい子。おやすみ。よし。もしもし兄貴。卵おじやの作り方教えて。そう、今すぐ。